こんにちは、瀬名助です。いや、今はね、こんにちはっていうよりおはようございますの時間なんですけど、今ね、時間はね、朝の9時くらいですね。朝の9時頃にね、この動画を撮っているんですけど、まあ今日は何をするかっていうと、もうね、この私のゴワゴワで頭がね、プリンっていうんですかね、この色がね、変わっちゃってる、色がはっきりとね、2色に分かれちゃってるこの髪色をどうにかしてもらおう、もう自分ではどうにもならねえっていうことで、ちょっとやっとね、美容室行こうと思います。美容室は早朝に行くのがいいです。もう朝一で行くのがね、平日の朝一がいいよね。平日の朝一だと基本人いないんで、もう本当にそれを狙って早起きしました。夕方とか行くとね、なんか普通に人多いし、また待つのも嫌だし、人多いとなんかそわそわするしっていうことで、はい。いや、今日はね、美容室行くからって言ってなんか一段と髪の毛ボサボサだよな。いや、どうにかしてもらおうということでね、ちょっと私今ね、眠いんですけど、眠いからちょっとぼーっとしちゃってるんですけど、まあちょっと切りに行こうと思います。またね、切って家に帰ってきたら報告します。ね、美容室ってちょっと緊張するんだよな、わかる？皆さん行ってきますよ。はい、うん、ということで行きましょう。行かない気がするぞ。だから行こうね。うん。はよ行けよって感じですよね。じゃあ行ってきます。はい、ということで髪の毛切ってきたよ。いかがでしょう。長さは短くなりましたよね。で、毛先結構軽い感じでって言ったんですけど、なかなか重い感じに仕上がってるんですけど、まあ、これはこれで悪くないかなって思ってます。前髪もね、ちょっと整えてもらいました。でね、やっぱり私的に、いや、もう良かったのがもうこの髪色ですよね。もう髪色ひどかったからね、本当。で、美容室が嫌いだとはいえね、もう一応こうやってね、カメラの前で喋ることをしてるんだから、髪の毛ぐらいね、気使えようって感じだったので、いや、うん、髪色バッチリだと思う。うん、いや、今日早起きして美容室行ってきてよかった。いや、前に比べるとだいぶね、短くなりましたね。まあちょっと髪の毛も切ったしね、ちょっと気持ち入れ替えてダイエットさらに頑張ろうかなって思ってます。はい、ということでね、髪の毛切ってきたわけなんですけども、いや、これからもこの新しい髪型でちょっと頑張っていきたいと思います。はい、ということで、じゃあねー、またねー。はい、天王寺動物園をね、ぶらついています。今時間がね、ちょっと髪切りに行くのに早起きしたんで、時間がね、少しあったんで、久々に動物園に行って、なんかね、天王寺動物園の中にね、鳥の楽園だったかな、なんかね、鳥がね、めっちゃいるところあるんですよ。私ね、そこが好きで、ちょっと鳥に癒されに行く。いや、今日な、意外に暑いな、汗かいてきた。てか髪の毛良かったな、いい感じになったな。前プリンね、めっちゃ汚かったもんな。なんかこう染め直してから前の自分見ると、うお、びっくりした。ハト怖えよな、ほんと。ハトってなんか可愛いんだけどな、好きなんだけどな。はい、もうすぐ鳥の楽園に着きます。眩しい。さあ、中に入ろう。鳥の楽園来てますよ。でも鳥が一匹も映ってないぞ。はい、鳥の楽園ですよ。ね、後ろにね、鳥いっぱい飛んでるの映ってるよね。映ってますよね、みんな分かってる。鳥いるの、いるよ。見えるかな、鳥がのんきに寝てるぞ。なんだよこいつ、起こしたくなるな。
見て、滝みたいなのがあるよ。いや楽しいな、鳥の楽園。本当ね、私ここめっちゃ好きな場所なんですよね。この鳥かわいい。こっち見てくれないわ。ウォーキングだな。いやもうね、本当ね、本当本当もう頑張らなきゃ。頑張ろうぜ、みんな頑張ろう。頑張ったらいいことあるってきっとね、前向きに考えよう、何事もね。本当私ね、どちらかといえばネガティブな人なのでね、本当ね、みんな前向きに考えた方がいいよ。わかる？その方が人生ね、楽に生きれるよ。わかったかい？はい、ということでね、ちょっと眩しいな。次どこ行こうかな。どこ行くのがいいかな。ちょっともうちょっとだけ回ろうかなと思うんだけど、ちょっと動物園の中の怪しい道通ってみるよ。ほらわかんねえか、こんなんじゃ。ほらって言われてもね、見えないよね今のじゃ。ちょっと歩いてみよう。いや平日は人がいないからね、人がいないわけじゃない、全然いない、全然いないも言い過ぎ、少ないからすごい回りやすいよね。うん、いやね、お、ゾウ注意とか書いてるよ。見えるかな。ほら、ゾウ注意だって。面白いね。棒読み。面白いねが棒読みっていうね、ひどいありさまだ。あーいいな、なんか田舎行きたいな、また。この間ね、奈良のね、田舎道みたいな歩いてたけど、あの時も動画撮ればよかったな。みんなとね、動物園を歩いてる気分になれたらいいなって思うんだけど、どうでしょうかね。かわいいな君。どこ見てんのやろ、どこ見てんだ。これはトカゲ、ウトアゴヒゲトカゲ。かわいい。すごかわいい。なんかほっぺたなんかぷくってなってるみたいになってる。手かわいいな、しかもお前すごいな。怖っ。これ野生でやった、怖っ。こんな近くに来てるの初めて見た。すげえ。でかすぎませんこれ。手と合わせてみたら分かるんじゃないこれ。でかっ。でかっ。ああご飯タイム終わってる。おお、なんかすごい鳴き声。アシカがいるよ。アシカだよな、アシカって書いてるね。なんかヤギみたいな鳴き声が聞こえるね。あの鳥なんだよ。この鳥何、あの首長い鳥。あ、綺麗な鳥。なんて鳥だろう。パラワンコクジャクだって。今のでみんな伝わった？はい、今度はね、アシカプールの前にあるね、なんか鳥小屋のところを見に来てます。鳥ばっかりかよって感じなんですけど、で今私ね、クジャク見たんですけど、クジャク？なんかちっちゃいクジャク？クジャクの仲間みたいな鳥見たんですけど、なんかね、沖縄の宮古島になんかクジャクが大量発生してるとかいうニュースをこの間見て、沖縄行きたいなと思ってます。
い、じゃあね、鳥とかね、トカゲとかね、いっぱい見れたんで、ちょっともうね、来てすぐなんですけど帰ろうかなと思います。本当ね、ウォーキング感覚で来た感じなのでね、はい、そんな緩い感じで、動物園に来たわけですね。はい、ということでみんな帰るよ、もう帰るよ、楽しい時間はすぐに終わってしまいます。はい、ということで2回目のじゃあね、またねでも言うかな。うん、じゃあ皆さん、今回は髪切れてよかったねっていうことで、はい、ということで今回はこの辺で、じゃあねー、またねー。